はい、それでは今日の雑談です。今日の雑談はね、私の初めての上司の話ですね。で、この前言いましたが、私は、就職、最初に就職したのが山形大学っていうですね、大学です。で、そこでですね、その研究室の、まあ、教授の先生なんですけども、それが私の初めての上司になります。で、足立博道先生っていう方なんですけど、まあ、行動って書いて、博道って読むっていう、まあ、ちょっと珍しいお名前ではあるんですけど、この方ですね、まあ、写真で見るとこんな感じの方なんで、ちょっとね、こわもて系かもしれないんですけど、実はですね、とっても優しいんですよね。怒ったところをね、見たことがないですよ。ね、全然怒鳴らない。で、あとですね、奥さんとすごい仲良しなんですよね。で、なんですけど、教授室がめちゃめちゃ散らかっていて、いつもね、書類が山積みなんだよね。だから書類がぐわーって天井までこう積み上がってきて、これ先生地震あったら倒れてきて死にますよ、みたいな、そんな感じなんです。ところがね、先生、あの書類どこですかって言ったら、こんな山の中から途中からピーってこう引き抜いてきて、これですって出してくれるんですよね。だから先生の中ではもうこの状態が整理されてる状態なんで、どっかにね、片付けちゃうとね、もう絶対わかんなくなっちゃうっていう、まあそういう感じの先生なんですね。で、まあ足立先生すごく優しくて良くしていただいたんですけど、数々のですね、名言を残してくれました。で、いくつかご紹介しますと、ですね、足立先生は運転免許を持ってないんですよね。なので、出かけるときは必ず奥さんが運転するんですけど、ある日ですね、奥さんが道に迷ってしまったときにですね、こういった、すべての道は繋がっているって言って、何かっていうと、どう言っても必ず最後全部道は繋がってるから、別に焦る必要はないというふうに言って、落ち着けと言ってくれたらしいですよ。それからね、喧嘩をするのは、互いが発する言葉を取り違えているからだって言うんですよね。で、言葉を交換すれば喧嘩にはならないって言うんですよ。で、どういうことかっていうと、例えばその仕事から帰ってきて、こう部屋がめちゃめちゃ散らかってる時にね、奥さんにね、こう八つ当たりするわけですよ。なんでこんな部屋が汚いんだって言ったら、奥さんが仕方がないでじゃない、私だって疲れてんのよ、ウェーみたいな、そんなことになるわけ。そしたら喧嘩だよね。だけど、帰ってきて、大丈夫って、疲れてないって言って、そしたら、奥さんが、ごめんなさい、部屋が散らかっててって言えば、喧嘩にはならない。だから、喧嘩になりそうになったら、お互いの言葉を交換しろって言うんですよね。だから、多分これは、お互いのことを思いやれっていうことなんだと思うんですけど、なかなかね、できないんだけど、ああ、そうかと思うわけですよ、これが。それからね、人の価値はその人の葬式で何人の人が泣いてくれたかでわかるっていうわけです。だから、その生きてる時のね、地位とかね、そういうのはあんま関係なくて、その死んだ時にその何人の人が泣いてくれるかで価値は決まるんだって言ってました。じゃあ、自分じゃわからんやんっていう話なんですけど、まあそういうことらしいです。で、ところがですね、4年間一緒にお仕事させていただいたんですけど、ある日突然ですね、亡くなるんですよね。で、朝ね、普通に話をしてたんですけど、昼間倒れて、もうそのまんまっていう感じ。もともとちょっと心臓が悪かったんですけど、それで亡くなるんですけど、今で言うね、この AED ですわ。AED があったら助かってたって言われてます。で、ところがもう二十数年前の話なんで、その頃 AED って言ったら、山形県内に1個あるかないかみたいな、取りに行ってたら間に合いませんみたいな、そんな話だったんだよね。なのでちょっとなくなっちゃうんですけど、だからこれもね、今身近にあるじゃないですか。我々だったら11号館にあるんですけど、使い方ね、学びたいなと思ってて、まだねちょっとできてないんですけど、大学が再開したら、こういう研修も受けたいなと思ってます。でね、使った人に聞いたら、今簡単だよって、音声の指示に従えばいいんだよって言われるんですけど、これね、最初はやったら多分ね、あたふたするだろうなと思いますので、まあ、いつかやりたいなっていう、まあそういう話です。で、私のですね、まあ、足立先生以外の、まあ、心の師とまでは言わないけど、面白いこと言うなっていうのがこの人です。マイメロママ。これマイメロやろ。
で、これクロミやんな。なんでお前が知ってんねんっていう話なんですけど、まあそのマイメロのママですね。この人です。魚キッド。で、何言ったかっていうと、アニメの中で、男の子が言う、いつか俺はやるぜ。当てにならないから信じちゃダメよとかね。あとは、お友達はちゃんと選ばないと、後で後悔するのは自分自身よとかね。パパは野菜を育てて、ママはパパを育ててるのよとかね。こういうことを言うわけですよ。で、男ってプライドを傷つけられるのが一番答えるのよとかね。なんかね、すごいことを言うんですよね。恋人がいない人に限って人の恋を心配したがるものなのよとかね、結構言うんだよね。でね、これクリアファイルになってるんで、いろいろあるよね。女の子が気にしているようなことを言う男はぶってもいいのよとかね、こういうことを言うわけですよね。なので、これクリアファイル欲しいんですけど、今もう売り切れで売ってないらしいです。はい。という話でした。はい。これが今日の私の、初めての上司の話です。はい。では、これで終わりにします。はい。以上です。